この作品はフィクションです。実在の人物、団体、事件とは一切関係がありません。僕は毎日お祈りを欠かさない。僕たちが巡り合えた運命と最高の縁に感謝するよ。感謝の気持ちや敬愛やへりくだることって大切だからね。僕は怒りで我を見失いそうになったけど、この運命的な出会いで僕が今まで立てていた計画は全部吹き飛んだ。これは僕の人生を誰が支配しているか再認識するいいチャンスだ。